さんこんにちは。今回は仮付けの簡単な方法と小技を紹介していきたいと思います。仮付けだったら見なくていいやと思う方もいると思うのですが、小技を一つ紹介しますので、これは意外と知らない人も多いですので、そこだけでも聞いてみてください。まず最初によく皆さんがすると思うパイプの仮付けをしていきたいと思います。仮付けの基本は、付けたいところにアークを出し、両方がしっかりと溶けるのを待ってから棒でつなぐというように仮止めをしてください。この時に溶けていないのに棒を入れてしまうと、棒が団子みたいな状態になって乗っただけの仮付けになってしまいますし、溶けすぎているのにずっと棒を入れずに待っていると、逆にそれは裏に花が咲いてしまったりします。なので両端が軽く溶けたなと思ったら、そこに棒を入れてつなぐという、ただこれだけのことです。で、先ほど言った小技なんですが、棒を入れたら必ずこのようにガスが当たる近くに置いといてください。これは本当に意外としていない人が多いし、知らない人も多いと思うんですが、これをするとしないで仕上げビードの綺麗さも変わってきます。で、仮止めをする際に必ず気をつけてほしいのが、このようにパイプの貝先と同じラインに向かってタングステンを向けて仮止めをしてください。このようにしてしまいますと、仮止めの幅がとても広くなってしまったりするので、このように溶接をする方と同じ向きにタングステンを向けて仮止めをしてください。この貝先の真ん中にタングステンを向けて、両端の貝先が溶けたら棒を入れてつなぐということです。で、先ほど言っていた小技なんですが、このように仮止めをして棒を入れます。その時にこのように棒を離してしまうのはダメです。これは意外と配管屋さんでも溶接屋さんでもしている人が多いです。棒を入れたらこのようにガスが当たっている近くに棒を置いておいてください。そうすれば棒の先が酸化しないです。仮止めをした瞬間にガスが当たるところに棒を置いていたので、このように棒の先が酸化していません。仮止めをしてこのようにパッと離してしまいますと、棒の先は溶けて赤い状態なので、ガスが当たらなくなるとこのように酸化してしまいます。で、この酸化した棒を使用してしまいますとどうなるかというと、仮止めをした時に仮止めが酸化してしまいます。で、仕上げビードだとそこで少し酸化してしまいますので、進むのが遅くなってしまい、余分な入熱量が入ってしまい、ビードの色もとても悪くなります。なので今のは意外としてない人が多いので、棒を酸化させないというのを気にしてやってみてください。で、次は隙間を開けた時にリブをつけない時もあると思うので、そういう時にでも裏を沸かさずに仮止めができる方法を紹介します。いわゆるブリッジ溶接を紹介します。今回使用する板がだいたい貝先30度ぐらいで、ルート面は1ミリぐらい取った状態で仮止めをやってみます。どうしてもリブをつけるのがめんどくさい時や、そういう時などにこの方法は役立ちます。まずこの方法では裏を溶かさずに仮止めをしたいので、端をかけるように上だけを溶かして仮止めをしていきます。なのでコツとしましては、貝先の端っこを溶かして棒を入れる、反対の貝先の端っこを溶かして棒を入れる、で、だんだん幅を狭めていってすぐにつなげるといった感じで僕はやっています。なのでこのブリッジの仮止めをするときは、片方に棒を入れたら一度切ってください。そして反対でまた溶かして棒を入れる。で、だんだん幅も狭めていって、もう少しでつながるので、これでつながったという感じです。こうしますと、裏が酸化せず、端をかけたようなブリッジ溶接が簡単にできます。これを連続でしてしまいますと、プールがどうしても下に垂れてしまうので、裏に沸いてしまって、そこの溶接がきれいにできなくなります。なので貝先の端からだんだん溶かして棒を入れるというのを繰り返していって、幅を狭めてつなげるということをすればいいだけです。そうすればこのようにブリッジ溶接ができます。これをすることでリブもつけなくていいし、溶接の妨げになることも裏に沸いていないのでないです。このように上だけを溶かして仮止めをしつなげたという感じですので、裏には一切影響がありません。このように裏には一切出ていないので、上につけただけという状態の仮止めなので、とても溶接がしやすいです。ただしやはり溶け込ましたわけではないので、少し引っ張りやすかったりするので、理想はリブをつけるのがいいかなと思います。このように裏には一切出ていません。なので裏が酸化していることがないので、今から溶接をするぞっていう時にでも
酸化していないのでスムーズにこの仮止めの上を通ることができます。なのでこの仮止めのコツとしましては、貝先のなるべく外側を溶かして仮止めをしてつないでいくという感じです。内側を溶かしてしまうとどうしてもルート面の方に近いので裏に湧きやすくなってしまうので、このように端をかける状態で上だけを溶かしてつなぐということをイメージしてやってみてください。なのでこれは溶け込ましてはいけないので、電流はなるべく低めで先ほどの電流ぐらいを参考にしてみてください。裏に出ないように気をつけて溶接をするのですが、表にもなるべく端をかけるといっても出過ぎないようにした方がいいです。出過ぎてしまうと上の溶接を取るときに大変なので、なるべく気をつけてください。光を出していない状態で紹介しますと、このように貝先の端っこを溶かして棒を入れる。で、だんだん内側に寄せていって棒を入れていきます。で、最後に真ん中に入れてつなぐという感じをアークを切りながらやっていきます。もう一度説明しますと、貝先の端っこを溶かして棒を入れる。貝先の端を溶かして棒を入れる。で、次ちょっと内側に棒を入れる。で、最後に真ん中に入れてつなぐ。これを僕はしてブリッジの仮止めをしています。次は墨肉の仮止めを紹介していきます。これは板と板ですが、フランジなどでもこの方法で仮止めができますので試してみてください。墨肉は溶接をする時でも仮止めをする時でも奥を溶かさないといけないので、電流は平板を溶接する時よりも必ず上げてください。あとの基本の方法は最初のパイプと同じで、奥を溶かして両方が溶けたら棒を入れてつなぐということをやるだけです。そうすれば簡単に仮止めはできます。少し走ってほしいと言われた時はこのように小さくローリングをするなどして進んで仮止めをすればいいです。そうすれば強度はこの点付けよりはやはり強いです。光を出していない時で説明しますと、このように仮止めをする一番隅の奥の部分をタングステンを向けて狙って仮止めをしていきます。この一番隅を溶かしたいので必ず隅を狙ってください。このように上に向いていたり下に向いていたりしてはダメです。一番隅にタングステンを向けてそこを溶かして棒を入れてつなぐという感じで仮止めをします。割れやすいから少し走ってと言われた時などはこのように小さくローリングをするなどして少し進めばいいと思います。これが一番うまくできないと言われたのリクエストが多かったのですが、カーボンのパイプをだいたい3ミリ以上隙間が空いた状態での仮止めの紹介をしていきます。これを仮止めする際のコツとしましては、ブリッジの仮止めを紹介した時と同じような感じで少し貝先の外を溶かして棒を入れてつなぐという感じでやっていきます。で、3ミリ以上隙間がある場合はタングステンをこの隙間の真ん中を狙っても両端が溶けないので、片方を溶かして棒を入れる。で、もう片方を次は溶かして棒を入れる。で、最後に真ん中に棒を入れてつなぐという感じです。まずこれだと上を溶かしているので上に棒を少し入れます。で、次下側に棒を少し入れます。そうすれば幅が狭くなるので真ん中に棒を入れるとつながるといった感じで綺麗な仮止めができます。仮止めをする際はカーボンもステンレスも特にやり方が変わるというわけではないので、どちらも電流が少し変わるというだけの違いしかないです。なので電流さえ変更してもらえば鉄でやるときでもサソやるときでも同じやり方でできます。はい、まず上を溶かして棒を入れる。下を溶かして棒を入れる。幅が狭くなったら真ん中に棒を入れてつなぐ。ただこれだけのことです。で、カーボンはやはり割れやすいので少し走ることが仮止めでも多いと思うので、このように棒を常に途切れないようにして棒を軽く送りながら仮止めをしていきます。この時に仮止めでも棒を送るのが少し苦手という方は 3.2 ミリの棒などを使ってなるべく隙間に近い棒の径を使えばいいと思います。そうすれば棒をほとんど送らなくても済むので簡単に仮止めがしやすいかなと思います。隙間も当然太い棒の方が埋まりやすいです。これは3ミリ棒をつけたままでの少し走った状態の仮止めをしてみました。で、これが先ほど上を溶かして棒を入れて下を溶かして棒を入れて真ん中を最後につなぐという感じでやった点付けの仮止めです。このように次の溶接がしやすいような仮止めが簡単にできますので、よければ試してみてください。
これで見てみますと、上を溶かして棒を入れる、下を溶かして棒を入れる、最後に真ん中に棒を入れてつなぐ。ただこれだけのことです。でこちらが少し走った方の仮止めになります。このような仕上がりですと、次に溶接する人の迷惑にもならないので、とてもやりやすい仮止めができたかなと思います。少し走った仮止めを光を出していない状態で見てみますと、上に棒を入れて、下に棒を入れて、真ん中に棒を入れてつなぐ。そこからこのように軽くローリングをして、棒をつけたままの状態を維持して進んで仮止めをしました。で今の仮止めの中の状態を見てみると、このように薄い裏波が出ているので、次に溶接する時も簡単に高さを揃えやすいかなと思います。ここで裏波が少しも出てなかったら、仮止めの上をしっかり炙らないといけなくなってしまうので、このように薄く裏波を出していれば、次に溶接する人もとてもやりやすいかなと思います。 3.2mm の棒をつけたままの状態で、途切れないようにだけして仮止めをしていっても、このように裏波は出てくれるので簡単かなと思います。はい、このようにこのチャンネルでは、自分が培ってきた技術や知識を皆さんの少しでも参考になればなと思い、動画を配信していますので、よければチャンネル登録の方もお願いします。左上に出ているアイコンをタップしてもらえば、チャンネル登録がすぐにできます。それと質問などあれば、 YouTube のコメントの方に何でも聞いてください。それでは今日も最後までご視聴ありがとうございました。